マスターとです、聖書一日一章の時間となりました。あなたの心に御言葉を、はい、では、今日はピレモン書ですね、では見ていきたいと思います。ピレモン書を見ていきます。ピレモンへの手紙ですねはい、いきます。ピレモンへの手紙。キリストイエスの囚人であるパウロおよび兄弟テモテから、私の愛する同労者ピレモンへ、また姉妹アピア、私の戦友アルキポ並びにあなたの家にある教会へ、私たちの父なる神と主イエスキリストから恵みと平安があなた方の上にありますように。私は祈るうちにあなたのことを覚え、いつも私の神に感謝しています。それは主イエスに対してあなたが抱いている信仰と、すべての生徒に対するあなたの愛とについて聞いているからです。私たちの間でキリストのためになされているすべての良い行いをよく知ることによって、あなたの信仰の交わりが生きて働くものとなりますように。私はあなたの愛から多くの喜びと慰めとを受けました。それは生徒たちの心が兄弟をあなたによって力づけられたからです。私はあなたのなすべきことをキリストにあって少しもはばからず命じることができるのですか。こういうわけですから、むしろ愛によってあなたにお願いしたいと思います。年老いて今はまたキリストイエスの囚人となっている私パウロが、獄中で産んだ我が子オネシモのことをあなたにお願いしたいのです。彼は前にはあなたにとって役に立たないものでしたが、今はあなたにとっても私にとっても役に立つものとなっています。そのオネシモをあなたのもとに送り返します。彼は私の心そのものです。私は彼を私のところに留めておき、福音のために獄中にいる間あなたに代わって私のために仕えてもらいたいとも考えましたが、あなたの同意なしには何一つすまいと思いました。それはあなたがしてくれる親切は強制されてではなく自発的でなければいけないからです。彼がしばらくの間あなたから離されたのは、多分あなたが彼を永久に取り戻すためであったのでしょう。もはや奴隷としてではなく、奴隷以上のもの、すなわち愛する兄弟としてです。特に私にとってはそうですが、あなたにとってはなおさんのことを肉においても主にあってもそうでありませんか。ですからもしあなたが私を親しい人ともと思うなら、私を迎えるように彼を迎えてやってください。もし彼があなたに対して損害をかけたか、負債を負っているのでしたら、その請求は私にしてください。この手紙は私パウロの自筆です。私がそれを支払います。あなたが今のようになれたのもまた私によるのですが、そのことについては何も言いません。そうです、兄弟よ、私は主にあって、あなたから益を受けたいのです。私の心をキリストに元気づけてください。私はあなたの従順を確信してあなたにこの手紙を書きました。私の言う以上のことをしてくださるあなたであると知っているからです。それにまた私の宿の用意もしておいてください。あなた方の祈りによって私もあなた方のところに行けることと思っています。キリストイエスにあって私と共に囚人となっているエパフラスがあなたによろしくと言っています。私の同労者でたちであるマルコ・アレスタルコ・デマス・ルカからもよろしくと言っています。主イエス・キリストの恵みがあなた方の霊と共にありますように感謝いたします。アーメンです。ピレモンへの手紙です。この聖書御言葉をあなたの心に魂、この聖書をあなたの手元に、マスターとの聖書一日一章です。マスターとの、YouTube チャンネル登録、またコメント、またいいねボタン等よろしくお願いいたします。また聖書の御言葉の聖書一日一章でお会いいたしましょう。シアゲンレッツパッションブリーズ、シャロム、シャローム。